はい、今日はですね、出産してから2日目です。やっとですね、母子同室になってこっちに赤ちゃんがいます。まだね、私はお股も痛いし、歩くのはちょっと痛いんですけど、まあ初日に比べてはちょっと良くなりました。あ、ちなみにこういう感じでトコちゃんベルト巻いてます。あのパンツの上からするのめんどくさくて、もうパジャマの上からこういう感じでつけてあってます。じゃあおっぱい浴びていきましょう。座るとこにはこのドーナツクッションを置いてます。よいしょ。まず痛いです。痛い。どの座り方しても痛い。どうしよう。起こせ。よかよ。今ですね、右のおっぱい、左のおっぱい3分ずつ飲む練習をしました。で、粉ミルクを作ります。あ、痛い。おっぱいあげた後、刺激で子宮が痛くなります。夜食が運ばれてきました。あ、そう。いや、でも赤ちゃんもすごいし、母体もすごいですよね。こうやって産んで、ほんまにすぐお腹の上に乗せていただいて、ちょっとしてからもうおっぱいを吸わすみたいなのがあったんですけど、口の動きがおっぱいの動きしてました。だからやっぱりお腹の中で羊水飲みながらほんまに練習してたんやと思って、ちょっと感動しました。ね、言うてめちゃくちゃ子宮とかあとお股は痛いんですけど、それでもこうやってもう今普通に育児をできてるこの母体、もう人間ってすごい。なんかね、実感まだ湧いてないです。ずっと夢見てたのに不思議で仕方ないです。ここに現実に自分の赤ちゃんがいるなんて。なんかちっちゃいのに骨とかもしっかりしてたり、まつげも生えてたり、うんち出てくるし、おしっこするし。今日はね、お昼から、母子同室になったんですけど、なんか嬉しくてただただずっとこの子の顔を見てました。でね、全く同じ日に生まれたお母さん、赤ちゃん、母親学級とかも一緒に習って、同じ全部タイミングで成長していってるので、すごく仲良くなりました。初めてのママ友かも。あの、産む前に会った母親学級では8名ぐらいの方と一緒やったんですけど、ドキドキして話しかけられず、誰とも、ね、番号交換とかもせずやったんですけど、ああしといてよかったなってすごい思いました。せっかくね、なんか近い地域のママ友ができるはずやったのに。でもその時の8名はまだ1人も生まれてないそうです。ちょっと私は早かったんで。でも他のみんなは同じぐらいの時期に入院とかだったら、ちょっと楽しいやろうなと思って、羨ましいなとも思います。めっちゃ飲むスピードが遅いんで、途中でいつも寝そうになって、ごくごく飲むような。もうみんなやっぱ出産も大変やけど、出産から始まる育児がほんまに大変ってよく聞くんでね。入院してる間にほんまにゆっくりしてねっていう先輩ママからのアドバイスがめっちゃあるんですけど、そんなにやばいんだな、退院後の毎日って。でも、2、3時間に1回ずっと起きて、これをするのは多分、いいよな。ああ、やっても2日目で眠たいもん。小人使いみたいな顔して。もうちょっとだけ飲もうな。頑張って。なんだなんだ。
130ml かな飲みました。鳥みたいな鳴き方やな。10時から24時まで3時間ごとに上げたら書き込んでいきます。よし、これ食べよう、うん、いただきます。うん、YouTube 載せられんからテレビ消してるけど、アモロちゃんの DVD 持ってきてずっと流してます。おいしいご飯目の前に我が子アモロちゃんの DVD 最高。うん、ありがとうございます。助産師さんめっちゃ仲良くなりました。なので喋りに来てくれました。後でゆっくりゆっくりそうです。あー美味しかった。夜食にもらったパン食べちゃいそう。何パンだろう。ちょっとだけつまみにしようと。ね、私は産む前は 48.5kg から 61.9、 ほぼ 62kg まで増えて、で産んですぐ体重測ったら 56.6 まで減ってたんですけど、次の日 57kg になってて、今日は 58kg になってました。おかしい、 2kg ぐらい増えてる。食べたそう。我慢。おでんが落とします。はい、それではですね、お部屋にあるこのロッカー、パカッと開けるとこんな感じで持ってきた S 字フックがここでは役立ってます。で、これが3コインで買ったって言ってたね、あのアメニティ、シャンプーリンスが入ってたり、歯ブラシとか保湿剤、化粧水とかが入ってたりして、この中に一応ヘアゴムとヘアピン、まとめたものも入れてます。で、隣にかかってるのもこれは、サインでいただいた大きな花吹きを刺さって入れているので、お手洗い行く前はここからポッと取って持っていけるように全部詰め込みました。で、母親学級に行くときに髪を結ばないといけないので、シュシュが入ってたり、あとリップ一応入れているのと、でマスクと、これは手拭き、ハンドタオルが入ってます。で、前に携帯入れていく感じですね。で、
その隣にかかってるものの中にはシャワーを浴びる時のセットをもう入れてます。バスタオルやったりとか、あとこれめっちゃおすすめやねん、タングルティーザーのお風呂上がり専用のヘアブラシなんですけど、これすごいね、絡まずにサササって溶けるのでめっちゃ時短アイテム、これほんまにおすすめです。あとはシャンプーリンス、もうこの中からね1個2個取ったやつをもうこの中にポイッと入れてますって感じかな。でここはあの機械類とかですね、この後ろにこっていうのがあるんですけど、この中には衣類系マスタードの指とかをとりあえず入れてます。こんな感じです。